まずはピーコックハールを切り出します。今回はアイ付近のこの辺りから3本切り出していますが、フックサイズや切り出す部位によって使用する本数は調節しています。切り出したピーコックハールを先端側からフックシャンクに巻き留めて、そのままフックポイントあたりまで巻き進めます。フック後端まで巻かずにフックポイントあたりで巻くのをやめている理由はまた後で説明します。余ったピーコックハールをカットします。続いて CDC のティップをカットしておきます。こうすることで後の作業がやりやすくなると思います。この後スレッドにマルチグルーを塗って CDC を貼り付けますが、その前にスレッドに CDC をあてがってマルチグルーを塗る範囲の見当をつけておきます。だいたい CDC のストークの長さ分程度の範囲にマルチグルーを塗っていきます。まずはスレッドに CDC を1枚貼り付けて、反対側からもう1枚 CDC を貼り付けます。スレッドを両側から CDC で挟み込んだ状態です。この時 CDC のストークとスレッドの位置が近いと後でカットしづらくなったり CDC ファイバーが抜け落ちやすくなる恐れがあるので、ストークとスレッドの位置はある程度離しておくことが大切だと思います。次に滑り止めのために指先にドライシェイクなどをつけておきます。その指でピーコックハールをまとめて持って CDC のファイバーに添えるようにします。この状態で CDC のファイバーをカットしてストークを切り離します。最初に CDC のティップをカットしたのは、このストークを切り離す作業をやりやすくするためです。次に CDC ピーコックハールスレッドをまとめてねじっていきます。滑り止めの有無でこの作業のやりやすさが段違いなので、滑り止めは必須だと思っています。CDC のファイバーがまんべんなくばらけたら OK です。あまりねじりすぎるとピーコックハールが切れてしまうので、やりすぎ注意です。この状態でフックシャンクに巻きつけていきますが、最初にピーコックハールをフック後端まで巻かなかったのは、この時 CDC ファイバーが少ない部分から巻きつけることになるので、最初の数回転でピーコックハールのみをフック後端まで巻いておいて、そこから折り返して CDC ファイバーがある部分をフック後端から巻き始めるようにするためです。うまく言葉で伝わらなかったかもしれませんが、要するにフック後端だけ CDC ファイバーが少なくなってしまわないようにこのようにしています。CDC のファイバーが巻き込まれないようにファイバーをつまんで片側へなでつけながら巻きつけていきます。この時 CDC ファイバーがばらけていない部分があれば適宜ねじりながら巻きつけていきます。ある程度巻いたら一度ギュッと押し込んで密なボディを形成するようにしています。この作業を繰り返して相側まで巻き進めます。アイ付近まで巻き終えてピーコックハールの余りをカットしたらウィップフィニッシュを行います。スレッドをカットして歯ブラシなどの柔らかめのブラシでファイバーを整えていきます。最後にファイバーをカットして長さを整えていきます。CDC ファイバーの長さをどれくらい残すかによって浮き方やシルエットが大きく変わるのもこのパターンの面白いところだと思います。僕はゲープ幅くらいを目安にカットしていますが、あえてカットせずそのまま使用するのも良いと思います。
上側の CDC ファイバーはあまり短いと視認性が悪くなるので、少し長めに残しておいて現場で調整しても良いかもしれません。これで完成です。CDC の浮力の高さを生かして水面に高く浮かせることで曖昧さや小型の虫っぽさが出ていると思います。グリフィスナットのハックルを CDC に変えたバリエーションといった感じで、形状は似ていますが浮き方やシルエットは大きく異なると思います。備前貢さんは踊りバイにライズする魚をこのフライで釣ったり、他にはユスリカのクラスターパターンとしても使用しているとのことですが、僕がこのフライをよく使用するシーンはライズを狙っていろいろなフライパターンを流しても反応が得られない時です。そういった場面でナチュラルドリフトさせたり、ロッドティップを使ってフライに小刻みなアクションを加えたりしています。今回はバリエーションとして2本のパターンを巻きました。1本目はピーコックの代わりにオーストリッチハールを使用したパターン。オーストリッチハールを使用することでパウダータイプのフロータントとの相性がより一層良くなると思います。ピーコックを使用したものと明確な使い分けの基準はありませんが、こちらのパターンの方がボリューム感があるので、より強くアピールしたい時に使用することが多いです。2本目はシールズファーを使用したパターン。シールズファーを CDC ファイバーよりもやや長めに不揃いにカットすることで、水面への干渉の仕方がピーコックハールやオーストリッチハールを使用したものとは異なってファジーさが強調されるような気がしています。Twitter とブログもやっています。よろしければ概要欄からチェックしてみてください。ご視聴ありがとうございました。